ちょうだい。こっちあげるから。長いよ。ごめん。ありがとう。これ折れてるからいらないんでしょ。これ長いもん。長いもん。いいよ。別にいいけど。どこにいる？ほら、レイ君。白黒どこ？白黒？うん。どこ行っただろねえ、その馬は？う。馬乗れるよ。11時ぐらい。あ、いたよ。いやいやいや。